今シーズンも琉球ゴールデンキングスにもうお金お願いします。今もですけど、初めの方なんかはなんか本当地に足がついてないようなイメージです。本当に異空間というか、バスケット選手にとっては夢のような舞台でこう僕がバスケットをしてるっていう、未だに信じられないような気持ちですけれども、外国人選手のガード選手だったりフォワード選手とも体をぶつけてマッチアップするにあたって、やはりなかなか大学まででは経験してこなかったことだったので、非常にそこはチャレンジングな部分ではあったんですけど、自分の日々鍛えているフィジカルに自信を持って、本当気持ちで負けたら戦えないなというふうに思っていたので、まあ、そこでパワーを出し切れたなというのと、もう一つはやっぱりプロになってファンの皆さんの声援というのがこれほどまでに自分たちの力になるんだということを、まあ、特に最後のこう CS まで行くと本当にそれを感じましたし、本当にプロ選手ですありがたいなというふうに思いました。高校3年生の時に、キャプテンを大濠高校というところで務めさせてもらったんですけど、僕は 1,2 年生の時全国大会優勝であったり準優勝であったり常に絡んでるようなチームで、3年生いざ自分がキャプテンやった時に全国大会で一度も勝てなくて、まあ、そこでこう自分の甘さを痛感したというか、まあ、自分のこのキャプテンシーのなさだったり、まあ、本当勝負に対する甘さ弱さっていうのを痛感させられて、まあ、そこでこう一皮二皮こう抜け切って最後学生大学4年生最後インカレ優勝することができたのかなというふうに思うので、まあ今思ってもあの時のあの1年間辛かった1年間はとてもまあ人生僕のバスケット人生におけるターニングポイントかなというふうに思っています。昨年いた石崎さんですかね、僕はこんなにバスケットが上手い人いるんだというか、頭で考えてバスケットをしている、やっぱ一緒にこう練習してもう本当に凄さが分かるみたいな、僕も飛び抜けた能力とか体があるわけでもないので、こう石崎さんのように頭を使ってこうバスケットができる選手になりたいなというふうに思いました。まあ、体に対する準備だったりストレッチだったりっていうのはある程度ルーティン化している部分はありますが、逆に大学生ぐらいの時の方がそういうのをなんか意識してやりすぎていて、いざプロになってやっぱずっと集中しすぎちゃうと60試合ってなかなか持たないなというふうに感じたので、まあその辺はうまくいい緊張感を持ってメンタリティを持って試合に臨めるということを意識しています。なので試合前に TWICE とかも見ちゃったりしますし、まあなんかそんなことも入れながら試合に臨んでます。バスケット選手になってお金をもらうようになって、もちろんそれはすごく素晴らしいし嬉しいことですけど、本当プロだけを目指して今までやってきたので、でもバスケット選手っていうのはもう一生できないということは今の時点で分かっていることなので、まあ今のうちから準備できることをしていきたいなというふうに思って取り組んでいるのと、やっぱこの自分がバスケット選手っていう立場を生かせるのは今しかないと思うので、まあ、それを生かして自分の人生キャリアにつなげていけたらなというふうに考えて行動しています。分からないですけど、まだまだ1年ぐらいなので、こう自分なりに頭で考えていることを口に出したり、まあ、文章にしたりっていう作業をすることで、また自分の考えだったり考えていることが、まあ、こういった場でも今うまく話せないかもしれないですけど、少しはこう出やすくなったのかなというふうに思いますし、もちろんバスケットボール選手の牧隼人でもあるんですけど、こうもっと人間的な部分を知ってもらえたらなと思ってやっているので、まあ、今後も引き続き続けていきたいなというふうに思っています。緊急事態宣言が引き続き、まあ、実家の方でも出てましたし沖縄の方でも出てましたので、まあ、比較的家にいることが多かったんですけど、新たに始めたこととしてはヨガを始めました。
僕は本当に体の使い方が下手くそなので、やっぱりこう波里さんとか岸本さんとか見てもらえば分かると思うんですけど、なんかこう動きが綺麗というか、自分の思った通りに体を動かしてるなっていうのをなんか1年間一緒にやってて感じたので、まあそういった面で身体操作の能力を獲得したいなと思ってヨガに通っています。サウナですかね入ってます、毎日。まあ入ってきても同じ選手なのでずっと会話もできますし、なんかこうプライベートサウナ的なノリで使っちゃってますけど、まあ、ダメですけどね、あの練習後にリフレッシュで使わせてもらってます。まあサラダですかね食べてください、食べてください。やっぱ晴れた日の沖縄っていかにも沖縄らしいなって思うことがよくあって、やっぱ海はいつ見ても綺麗ですし、本当ちょっと車で走ってる時に海が見えた瞬間、なんかそんな時にこうすごくリゾート気分じゃないですけど沖縄気分を味わえる瞬間かなというふうに思います。もちろん焼肉大好きですね。そうですね、焼肉とサウナのセットが僕をリフレッシュというか僕の唯一の楽しみです。もともとそのすごいフィジカルが強いっていう才能がある選手なので、あとはこっちがうまくそれを引き出してあげるようなトレーニングをまあすればいいかなと思ってますし、食事に関してもかなり本人自体が気を使っているので、僕がこうごちゃごちゃ言うことはあんまりないですかね。いや、 やっぱああやって外国人選手とこう体で張り合えるっていうのはやっぱすごいと思いますかね。日本人でなかなか少ないとも思うので、貴重な存在だとは思います。まだまだ分からないですけど、まあ、実際にこうフィリピンとかも去年対戦してますし、まあ、なんて言うんですかね、選手たちを一言で言うならこう動物園のようなチームなのかなというふうに思いますまあなんかそれをこうまとめる、こう指揮できるだけのこう器、人間力のある方が本当に桶谷さんなのかなというふうに思っているので、その辺に関してはすごく楽しみにしています。まあ、まずは本当人間関係を本当に大事にしてくださるような方々なので、まあそういったちょっとしたところからこう日常の会話だったり、まあ徐々にこうお互いの関係をこう築き上げている段階です。昨シーズンはどちらかといえば黒子に徹するというか、こう見えないところのルーズボールだったり体を当てるところだったり、もちろん僕はそこをこれからも突き詰めていきますけど、もう少しこう自分のエゴというか欲を出して、同じポジションには田代さんとか今村さんとか、あのこうフィリピンとか来ますけど、そこに負けないようにちょっと得点にもこう絡んでいけるような部分を出していけたらなというふうに思っています。今シーズンも琉球ゴールデンキングスでプレーさせていただくことになりました牧隼人です。昨シーズンコロナ禍の中、厳しい状況の中、本当にご声援ありがとうございました。今シーズンこそはこの沖縄アリーナで、ファイナルのチケットを勝ち取って優勝を勝ち取りに行きたいと思うので、皆さん今シーズンも共に団結の力で頑張っていきましょう。よろしくお願いします。僕が元部牧場さんの焼肉を食べに行く企画やりたいなと思いますいやいや、すいません、完全な自己満です。元他の選手とかのお話とか聞いて